スキャナーで画像を取り込みします。ここでは、GIMPを起動し、ファイルメニューの取り込みから、トワインを選択します。スキャナーが選択されていることを確認し、選択ボタンをクリックします。スキャナーの操作画面が開きます。